怖え。すごい。びっくり。すごい。何これ、あったかそう。すごい。いや、びっくりした。もう一回。もう一回いくよ。スイッチオン。すごい。何これ。いや、怖い。すごい。あ、これは何も出てないんだ。あったかそうな暖炉だけ。これであったかいの出るの。すごい。あったかいの出てきた。感動。すごくない？すごい。キャーキャー、すごい。あったかいの出てきた。ここ、そこ、さっき言ったとこ。違う。そこ。びっくりしないの？いや、全然。私びっくりしたんだけど、普通じゃん。つまんないの。びっくりした。すごい。びっくりするでしょ。何これ、すごいね、うん火みたいになるのね。映像なの、うんびっくりした。燃えちゃったのかと思った。以上びっくりしたの。燃えちゃった。手入れてもね、そんな。怖い。全然。あ、綺麗だね。でもそうやって映ると、うん。あ、すごいあったかい。うん。手入れるとどうなの？燃えちゃうの？可愛い。うん。出るよ。本当に。ボッ。やって。やってもらうと全然入ってない。どこまで入れられるの？全然奥まで入れられるよ。うわ何？平気でしょ？うん。冷たく、熱くもなかった。でしょ？冷たくなかった。下から出てくるあったかいの。あったかい。あったかいでしょ。プスに焼いちゃおうか。かわいい。